さん、リーフだよ。これから説明をするね。ここでは、リーフが眠れない夜に読み聞かせをしてくれるさとみさんっていう人がお話を読んでくれるよ。お話を聞いてる途中でリーフはいつも寝ちゃうんだ。リーフと一緒に楽しもう。